向こう旅行国技館というところですが、本日は趣を変えまして土俵上よりお聞きいただきます。まずはじめに寄せ太鼓。この寄せ太鼓は相撲協会の前身で相撲会所というところで、何か相談事が起きますと親方衆や関取衆を呼び寄せるために打たれた太鼓でございます。またこの太鼓は別名を清めの太鼓と申しまして、相撲の始まる前の日に土俵を清めるという意味で打たれた太鼓でございます。それでは寄せ太鼓。